いやいや、グッドランド。あ、こんにちは。こんにちは。ありがとうございます。もうありがとうございます。玉いらんか、玉。玉？玉。どこの玉？どの玉？ちょっと待ってよ。待って。打てるやつちゃうやろな。ラフまでが。ここは出てきそうやもんね。あ、これは違うと思う。違う玉がやろ。な。あ、リング欲しいって言っとったあんちゃん、今日来たんや。リングってこれのこと言っとんやろ。多分。うん、多分これのことですね。誰やろ。この間おしなむに来てた。そう。ピクシー君かな。わからんかったし、多分まあバラねんけど1個50円どうかなと思って、とりあえずつまんできて、うん、まあオルガンかオルガンか。で向井君、この半号の蓋が気になるんじゃん。自衛隊？これはどうなの？どうって？当時物なの？当時物っぽいな。あ、ナイフもいらんか、ナイフ。ナイフ？ナイフ。ナイフ。あ、試食動くやつや。試食動くやつや。向井君の欲しいナイフがあるんじゃない？ナイフ。これケーバーや、うん、これめっちゃええで。お、3万6000円。いいじゃん、それ、うん、ごめん、一応ちょっと切れるから。切れるから。切れるからね。ちょっと見せてください、ね、どうぞ。この焦げ茶のやつは、まあ、俺が個人的に好きってやつやな。よいしょ、玉出てきた。これ欲しいな。おお。玉出てきた。5.56 と、うん。こっちに食うつくやつやろ。あ、自衛隊や。自衛隊のあのファスナーね、これ500円。まだどっかにあるやん。これ買ったらな、コンパ使いんな。トマトもの店。調子。あーまあるやん。好きなの。おお、毎度。アスキングが怖いね。いや、それが正解やな。俺もこれやけど。まあいいです。お久しぶりです。あ、岐阜ナム以来。あ、岐阜ナムはこの間飛んだんで。うん、秋の岐阜ナム以来。うん、ちょいナムが、そっか、ちょいナム来られなかった。俺、行ってないもん、ちょいナム。行ってないから。ほんまですわ。うん。相変わらず、いろんなもん作ってこういう感じだ。
全然大丈夫です。大丈夫。全然。もっと手持ちがなくて。大丈夫。でそれちょっと自分もちょっとメモしておきますね。いやいやもう、うん、目の目に毒中。目に毒っていうかまあ一応頼んでんだけどな。いつできるやらやけど。そうですね。あここだけやってもらったら。で3万円払って。ああなるほど。票数って書いてもらったら。あと1万7000円ほど。はい、オーケー。今度1万7000持ってくる。申し訳ねえな。この前の時、一気に持ってくるって言ったんだけど、なんか手持ちがなくて。全然全然全然。これやな。あ、じゃあしたらちょっと神谷さんね、ちょっと言いますよ。あれ、神谷さんどれだ。カメラ入ったの財布も携帯のほうがないんだけど正面いただけるニコイチにしたのピクシー君なんかベルトリンクのコマとか探してる？いや 5.56 出てるんですけど高いんですよ。そう今ね、え、どこ高いっすよね、どこ班長子さん出しましたけど、70発で19,800円でした。いや、たぶん、その向こうの、この間、お品物に来てた班長子さん。班長子さん、来てます。うん。行ってきます。この間、300円とかなってました。5.56。そこまでいかんじゃないって。あ、そうなの。一発300円ですよ。こちら、完成版の。300円か。今日そこ持ってきます。いい愛国人。あ、じゃあいいんだ。いや、これ真似してベガホースが出しおらへんかなと思って。これって何せの時かこういうのあったんですか。これシールズでテストで使っとるんですよ。あ、でプラさんプラさんプラさん忘れないでこれこれ LC これ多分 LCT やと思うんだけど、うん、いい、うん、これそこかしこにこれ変わってるんですよ。マガジンはこれあれなの、こっちがケースです。あ、なるほど。やっぱりこういうやつが使うんや、うん、AK みたいなやつが、まあ、40連を使うっていうのがどうも肝やったみたいで、16は40連がダメやったみたいで、あのスプリングがきつすぎて、でこれをやったらいけるって言って、それでこれをテストしたみたいなん でこの40連マガジンが LCT しか作ってへんのちゃうかな。だからこれなんかちゃうやつをコンバートしたか作ったかなんかしゃはったんちゃうかな。 KSC って言ってたし、今開けてるもうこの中で、でこれヘッケラー&コックじゃないんですよ。どこのハーリントン&リチャードさんなんですよ。僕は嘘ちゃうかなって思ってんけど。ベタベタとか16日ですよね。16日用意しますね、うん、変換コネクターで、うん、普通のミニバッテリーの形にすれば充電これで、うん、そうなんで神谷さん持ってる充電器って、うん、リポ用のやつでストレージとかできますか。それとストレージ使い終わった後に規定の電圧まで落として、それが保管する電圧まで落として、せーんか、なんかバッテリーの容量がピッピッピッって出るのはあるんだ。ついてるんだ。じゃあこれだってこの充電器の場合この変換はとりあえず必要ないんで。あ、そうなの。あ、ただ一応このストレージ機能ついてる充電器テントの下でやったら、ただまだ場所が決まってないから。これがね、1100mAh。全然気にしないよ。例えばうちの子が10月修学旅行行くか、これ借りていいっすか。どうするんだ。お子様いじめられちゃうな。であれでしょ、セカンドバッグにあれを出せる。うーす。今度分かった。いや、一緒の持ってるんで。全部出せないんで、何かあったらとか、はい、あるもの出します。え何が出てくるんですか言わなきゃけど。ロレシアっぽいようなあの服は何なんですか。あれ、ドイツ軍のレプリカですよ。作ったんです。というか、もう悲しむんですよ、これ30ドイツですよ。苦労して作ったって言われる、分かりますよ、なんか本当に。
わからない。45年ぐらい前の会長さんだったんです。ああそうだ、ね、今日もドイツでしょ、これ。私わかんないけど、どうでしょう。